どうも、初めて反応です。どうも、初めて出川です。モティです。ノイリンです。ひろまるです。はい、というわけで今回やりたい企画は、はい、類義語変換ゲームで当てれるまで終わりません。当てれるまで終われんのや。不穏な空気で、今回のゲームで理論上むっちゃ簡単なはずなんですよね。何かこうお題のワードを初手の 人は決めます。ゲームやったら例えばバイオハザードっていうのを決めましたってなったら、俺がそのバイオハザードのこう類義語でこう変換する。だからバイオやからまあ生き物だねみたいな。でその中3人がまあ変換当てる。なるほど。だから両端の人はまあ一旦お題出し役当て役、まあ本命当て役。なるほど。で、これでまあローテ。めっちゃ YouTuber っぽいことするやん。あ、そうです。これほど簡単な企画。久しぶりに言う。なるほど。なるほど。はい。全員が当てれるまで終わりませんよ、これ。あ、OK。あー、なるほど。全員が一回ここに立って、いやこれクリアできるまで終わりませんよ。これやばいよ、これやばいよ。そうなってくる、マジで。途中で3時間ぐらい間の時間入るかもしれない。そうなってくるとこれやばいで。はい、というわけでやっていきたいと思います。メガネタバスボーミズ、ルイくん。マーキの。でも絶対みんな知ってるものです、ちゃんと。それにはしましたよ。なるほど。じゃあ私が決めたお題はこちらです。はい、こちらです。じゃあ、ピロさん、はい、私のお題、こちらです。あ、なるほどね。いいところですね、確かに、うん、みんな知ってるでしょ、これ。知ってます。はい、はい、ということですね。はい、私の答えはこちらです。ちゃんと類義語にしたか。はい、OK。 やばい。いや、これ分かると思う、多分。結構当てやすいです、多分。OKOK。じゃあ、ノエリー当てれんかったら、これ本当にもう今後呼ばないまである。いえ。OK。 はい。では、書いたのはこちらです。頼むで。はい、頼むで。じゃあ、はい、こちらです。ボン。はぁ。やばい。どういうことこれ、マジで。確実に類義語にします。どうぞ。方言みたいな何この。悪くないかもしれない、方言って。どういうこと。え、どういうことこれ、ほんまに。はい、じゃあ、はい、はい、どうぞ、こちらです。来たか。お、お、いや来たか。なるほど。え、じゃあ俺、あったかなって。え、花さん全く分かってない。いや、ちょっと待って、分かるけど。え、違うかな。はい、よし頼む。もう結構早かったね、今。いけたらすごいぞ、これ。はい、じゃあ俺からかな、これ。はい、じゃあ行きます。はい、私が書いたのはこれ。ガキの使いやらへんて。これ。小僧のパシリちゃいまんねん。はい、坊主のパン買ってきて。違いますがな。はい。はい、おーい、磯野。米の逆ペンしようぜ。あ、やっぱやめとこ。全然。で、何が。霧島部活やめるってよ。あー、惜しい惜しい。なるほど。どういうこと。パシリだったんで。あー、そういうことか。あ、小僧のパシリちゃいまんねん。あー、これだけ見たらガキの使いやらへんっぽい。これうまい、これうまい。よって分かった。これうまい、僕は分かってました。違いますがな。あー、確かにな。確かに。大先輩じゃないですか。いや、確かに。いや、これやったら分かった。これやったら分かるよ、俺。まあでも、あらへんで。あらへん。あらへんやから、まあ、規定入ってる。だから、霧島陸上部じゃあらへんでってことだ。これ。はい、じゃあ僕のお題はこちら。でれーん、こちらです。なるほど、これです。は。いやいけますよ、これ。どういうこと。いやじゃあ私の答えはこれです。なんこれ。いけると思うけどな、はい、じゃん。もうノエリン、その反応やめて。もう類義語やからな、これ。簡単なはずなんやけどな、これ。意味がじゃあ 5% 変わったとして、95×95×95×だいたい 85% とか 80% ぐらいで到達するから、言うて 85.7% 正解するはずやで。おお、早っ。理論上早っ。いや、今計算した。せーの、どん。いや、いけ…え、分かったかもしれへん。おマジで。おえ、それでかいよ。いや、これすごい。え、じゃあ、いきます。はい、はい、というわけで、今回僕が書いたお題は、はい、こちら。集まれ、動物の森。
と書いたのはこちら、全校集会だ哺乳類のジャングル、はい、私はこちら朝礼だ体制の森林、おお、うまいうまいうまい、私は全校集会だ人生の密林、すげえ、俺が書いたのは集まれどうぞ、すげえすげえ、密林が森に見えて、もうこれが集まれに見えたんや、あ、確かに、すごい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 、すげえ、すごい、あ、体勢ね、あ、確かに確かに、哺乳類だから体勢ってことか、そうです、体勢を人生と書いてるじゃん、あの理系と文系の違いだよ、じゃあいきますよ、僕のお題はこれです、いやー、はい、はこれ、はい、いきます、はい、これあえ、だからあえでしょ、ここさ、ここ楽しいからっていうね、いきます、はい、いきます、せーの、はい、おおいやいや、何これ、まあ、電眼さん何これ電眼ちょっと、電眼ちょっとな、おじゃあ、おじいきます、これ、逆に難しいっていうのは、ね、そうですよね、やっぱ長い方が逆にその構文があって、そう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 、ヒントが多い、ヒントが多い、そうそうはい、じゃあ、はい、どうぞ意味わからんやんこれ、やってんなやってんないや、マジでわからんかった、ちょっとはい、はい、これではい、はい、じゃあ答え、はい、じゃあ僕が書いた答えは、はい、カチカチ山コンコン峠、いやいや、タンタン山道俺が書いたのはトントンエベレスト国道1号線答えは世界初の登山家ちょ無理だ、山道無理だ、コンコン峠いいな、コンコン峠はちょっとまあ守ってる、守ってると分からんけど、お題はこちらです、はい、おお。今のとここういう感じだわ終わったなぁ、あなたが類語するものはこちらです、はい、うーん、ういうこと、うーん、なにこれうーん、なにこれ、じゃあ、オッティ君、どうぞ、はい、わぁ、いや、ワンチャンあるぞ、ワンチャンあるぞ、これお、おぉ、やっぱ、全校集会の中なんでいや、これワンチャンするからなぁ、そうね、結構、花尾さんナイスかもしれないですよ、これマジで、花尾は分かってない、分かってないオーケーっす、オーケー、はい、いや、これ合ってるんちゃうかな、はい、お願いします、私が出したお題は美少女戦士、セーラームーン、綺麗なアマゾネス制服付き美しきマドンナ、ラクラン惑星麗しき高め制服プラネッツ美少女戦士セーラームーン、マジで制服ね、制服プラネッツでセーラームーンに行きました、俺、あ、そう確かに麗しきが美少女かなっていう、高根はちょっとわからなかった、すげえ、え、電化さアマゾネスの戦士ね、遊戯王カードが綺麗なアマゾネス、綺麗なアマゾネス、綺麗な、よく修正しましたね、これ確かに、マドンナでよく書いたな、なんかっぽいなと思って、絶対ちゃうの絶対ちゃうのだからアマゾネス知らんかったからこそ逆にこっちに持ってくる、確かに確かに、アマゾネスとマドンナは絶対違う、絶対ちゃうもん、はい、私のお題はこちらです、はい、じゃん、あーはー、花さん絶対わかるよね、あーなるほど、分かった、おぉ、いきますよ、はい、これです、はぁ、あ、え、ちなみに僕はこれ見て何かは分かりません、ね、こちらです、はい、じゃあ、花さん、はい、これですわぁ、何それ、ちょっと全然違うんだけど、俺の中でどういうこと類義語で言ったっていうことを自己紹介、類義語で言ったこれマジでほんまに、でもまあこれかな、これで言ってほしい、お、OK、 はい、マジ、いやこれいけ、え、すごいな、いけたら、じゃあ行きましょう、行きますよ、はい、私が出したお題は気まぐれクック、はい、私が出したのは気分次第料理、俺が出したのはノリコック、書いたのはアラビックヤマト料理人、僕が書いたのは気まぐれクック、イエーイ、
ラミックヤマトから気まぐれに。いやもうね、このノリか。いやだから俺もノリはこのノリやと思った。だからノリで上流する。そっちか。もう俺も解釈した。これはもうだって気分って使えへんねん。もうここで使われてるから気分って使えへんねん。ノリコック、これノリコック、ノリコック、これやばいっすよね。ノリコック、これノリコック、ノリコック、ノリコックやばい。僕が書いたのはこちらです。あ、ごめん。はい、どうぞ。おー、なるほどね。ノリコックっていう、ちょっといそうやもん。ノリコック一単語やもんね。ノリコック、ワンチャンむずいっすよ。私、小僧のパセリチャイバンデンが一番好き。いや、小僧のパセリチャイバンデンが一番あれ、相当いいな、あれは。このパシ。おっと。あ、だから、あ、そっかそっかそっか、なるほどね。こういけばいいか。僕が書いたのはこちらです。いい、どうなったよ。は？無理やこれ。これこれ無理や。正解してくださいね。せーの。何それね。なんかの遺伝子だけ残ってんのよ、きっと。これがあれなんですかね、進化論なんですかね。進化論入ってるな。これがダーウィンの進化論。やっぱ山残りがちなんですよ。はい。はーい。僕が書いたのは、じゃん、明治ブルガリアヨーグルト。はい。桃山ハンガリー乳製品。安土ハングリープロテイン。桃山空腹牛乳。おお。武道館。身近。身近。なんで？身近。身近。だから武道館ね。武道館。いや明治のとこはせめて大正にしてほしいよ。せめて大正に。桃山行ったんです。桃山に行かれるって。桃山に戻ってるから。だからここはやっぱりヒントだって。はい、次のお題こちら。ダレン。はい、はい、もうもうこれ地獄だこれ。早く正解して。なるほど。これ類義語ですか。これ類義語一瞬はって簡単な類義語とは弁願家でも最後どう処理するかっていう。もうこれでいったのかな。怖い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 な。怖い怖い怖い。言ったろからとか言う人暴力的なやつで。まあ多分俺分かってくれると思ってんだけど。おおいいのかな。何をした。怖い怖いな。よし行こう。おじゃあ行きます。今回の正解はじゃじゃん、バスコダガマ。ビスコでゴマ。プリコがグマ。ダムコザコマ。バスコダガマ。これすげえ。なんだこれ類語。ジャンル類語。これこれ。じゃあピロマが当てたら帰れる。ピロマさん。当ててくれ。頑張ります。お題はこちらです。おい、なんだなんだなんだ。ああなるほど。どう来るかなっていう。はい、あのさ、はい、でも俺はでもあえて読まずに書くっていうの。なるほど。今井さん自分で書いて分かったわこれ。自分で書いて。ああそんなことある。こちらです。はい、 いやびっくりした。でも自分でなんだこれは。分からんぞ。今のところまだ分かってないぞ。んまあこれでいこう。お届いてこれ。届けえ、かけたんすか。もうじゃあ数いいっすか。数いいっすかってやめて。数作戦。はい、じゃあはい、OK です。はい、じゃあいきますよ。私が出したお題は安倍晋三。僕が書いたのはチープ ×2 発。僕が書いたのはアナの心臓。僕はチープチープ写真室。おおおおいけるやんこれ。え、いけるやんこれ。いやぁ地元の焼肉屋書くなお前。地元の焼肉屋安くしてくれよお前。うわこちら、ずっと真夜中でいいのに。永遠に暗闇であってほしい。ずっと暗黒で魔法師。おお。永遠に暗闇で願望。おおマジで。おいこれいけるいけるやろこれ。やめろ。で僕のリスク。ダメだ。じゃん、熱玉シート。風抑え紙。ハクション帽子ペーパー。じゃ風守る紙。おティッシュ。あーあー
ティッシュでしょ。正解は、はい、おーいお茶。呼び込み作動。なんでやねん。キャッチわびさびって。含まない。ポケットモンスター。てめえ。いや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 。鬼滅の刃。妖怪消えるの刀。悪霊成仏騒動。悪魔を消し去る剣。おう、絶対生きるよ。デスノート。いや、これはもう一緒やん。これです。これはいける。あー、おい、おいおいおい、これは絶対いけますよ。あー、はいはいはい。おー、よかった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 。じゃあ僕が書いたのはこちらです。はい、これです。あれこれそんなに外れない。むしろ外し方考える方が難しい。うん、確かに確かに確かに。めっちゃ言うやん。そう、これもちょっと。いやでも本当に、ね、これです。はい、何っちからやってんのやな俺ら。お願いします。どうぞ。いや、いける。いや、頼む。え、やろう。え、そのままでいいんですか。まあここは回答やからな。あ、そっか。フィローだっておじけづいて敬語やってるもんな。いいんですか。いいです。はい、はい、マジ。じゃあ行きましょう、はい、これは行こう。私の答えは、はじめ社長。私ははじめ社長。私は最初 CEO。 はい、私は初めての最高責任者。はい、はい、ファースト総理大臣。伊藤博文。あー、入りたーい。いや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 、最高責任者は総理大臣ですよ。最高責任者は社長でしょ。いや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 。次の答えはこちら。ダダン。はい、はい、ミンディ君どうぞ。はい、何これ。いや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 。さあどうだ。はい、さあ、ピロ、これは俺これ分かると思う正直。頼む。さすがのピロ丸でも、うん、はい。おおっと、オーマイガー、オーマイガー。これええいけるんちゃうこれ。あ、いけたか、ついに。腕が動いてるもん。早い早い早い。これは前代未聞。お、全然パターン来た。お、いけた。早い早い。いけたいけたいけた。え、早いよ。書いた書いた。あげました。お、ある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 。パッチャンチャがすごい。はい、というわけで僕が書いたのはこちら。学問のすすめ。僕が書いたのは勉強のリコメンド。はい、私が考えたのは学習の推薦。僕が書いたのは勉強のおすすめ。学問のすすめ。やっと変えられる。やっと終わった。まさかの学問のすすめは分かるよ。よかった、知ってて。いるよ。いやいやいや、全然全然ここ上ぐらいの人に知ってるよ。現在時刻何時ですか。現在時刻は1時42分です。2時やんけ。やば。始まったらね、10時半とかっすよ、多分マジで。3時間半ぐらい。なかなか長かったな。じゃあ、ピラマル、どうでしたこの企画。あ、楽しかった。よかったね。よかったよかった。よかった。一番よかった。じゃあよかった。